こんにちは。 84.1 メガヘルツ FM サルース、 88.9 メガヘルツ FM 品川、 FDK プレゼンツ備えるラジオ、番組パーソナリティの木村千代子です。この番組は日常生活の中で普段から気軽に取り組める災害などへの備えについて肩肘張らずに語ろうという番組です。さあ今日は5月20日ということで、二十四節気の小満に今日は当たるんですよね。の期間で言うと今日から6月4日までが、今年の小満の期間となります。まあ、ちょうどいろんな生命が満ち満ちていく時期のこと、太陽の光を浴びて万物がすくすく成長していく季節っていう時期にあたって、の初夏に、ね、入りまして、日差しも強くなって、いろんな、ね、の植物も新緑もきれいな時期でもありますし、ね、動きやすくもなってくるということで、いよいよ本格的な夏に向かっていろんなものが動き出すよねっていうような時期にあたります。さあ皆さん、もうね、5月も後半に入っていますけれども、まあ雨の日もね、これからどんどん多くもなっていきますが、ちょっとやっぱり日差しがたっぷりあるときはしっかりと、ね、外で元気に遊んでいきたいなと私も個人的には思っております。さあこの番組は毎回テーマを設けて、そのテーマに合わせていろんな話をしていきます。FM サルースはスマホアプリの FM プラプラでも聞けます。この番組ももちろん生配信中です。ぜひアプリもインストールしてくださいね。さらに JCBA サイマルラジオでも FM サルースをお聞きいただけるようになっています。インターネット経由でもぜひお聞きください。メッセージの宛先は msg@fm-sarus.jp でお待ちしています。この番組は富士通電池でおなじみ FDK の提供でお送りします。さて今週は先週に引き続き、特定非営利活動法人 BHN テレコム支援協議会の瀬戸義明さんです。はい、失礼いたしました。大変伸びづらくて、瀬戸さんはフリーライターとしても、ね、活動されていて、著書に雑草ラジオ、狭くて自由なメディアで地域を変えるアマチュアたちの物語などを、ね、いろいろ多数発行されているということなんですが、はい、瀬戸さん引き続きで、ね、うん、今週もよろしくお願いいたします。お願いします。で先週ですね、瀬戸さんが開発された持ち運べるラジオ、背負って運べるラジオ局のバックパックラジオね、ご紹介いただきましたが、びっくりされてましたね。そうですよね。でこのバックパックラジオ、うん、ね、本当に超コンパクトで、はい、本当に持てるのって、それがラジオですかっていうようなものなんですけれども、うん、はい、このバックパックラジオを活用して、実はこのインドネシアで防災災害支援の活動っていうのも、ね、されたということなんですよね。でこのインドネシアってやっぱりこう日本と同じように、ね、うん、雨も多いし地震もあるしっていうように、災害が多い国ですよね。そうですね、うん、インドネシアって日本からだいたい南に5000キロぐらい行った南半球の国なんですけども、はい、人口は日本より多くて、うんうん、で島国で、で、地震も多いし、はい、地滑りもあるし、うん、火山も噴火するし、うん、っていうような、日本も災害にね、うんざりされてる方、はい、多いと思いますけども、インドネシアでも日本と同じぐらい、災害が非常にあちこちで起きてしまう国ということで、実は最近も4月に、火山が大噴火したばかりでニュースになっていました、はい、うんうん、そのインドネシア、ね、やっぱり災害も多いこのインドネシアで実際どういったことをされたんですか。はい、僕たちは、その災害が起きた時の緊急支援とか、あるいはその災害が、起きた時になるべく被害を減らすための支援っていうのを、国内外でやってるんですけども、で、インドネシアに行って、インドネシアのラジオ局、に対してその災害が起きた時に情報を素早く被災者の方により素早く届けられるような、そういう支援をしてきました。じゃあそのあれですね、ラジオを提供するだけではなくてっていうところ、そうですね、具体的には、インドネシアのジョグジャカルタという町があるんですけども、その町の近くにムラピタンっていう、でっかい山があるんですよ、富士山よりちょっと標高低いかなぐらいな、この山が3年に1回ぐらい噴火するんですね、結構なペースじゃないですか。そうですね、もう本当に絶賛活動中って感じ、活火山って感じですよ ね、まさに、
で、まあ、まあでも、まあ、その山の恵みというか自然も豊かで、はい、だからこそその山の近くにまで、まあ、村があったり、うんまあ、人々が住んでるんですね、はい、だから人々はいざという時にそのすぐに逃げれるとかその火山が噴火しそうなみたいな、うん、そういう気配を察して、うんうん、すぐに逃げれるような体制というのはすでに皆さん頑張って防災も気づかれていたんですね、はいうんうん、ただじゃあ逃げた先でどうやって情報を、はいまあ、伝え合うの、うんまあ、もちろん今はスマホがありますけども、はいまあ、なかなかそれだけだと全部届かない、ええということで僕らがバックパックラジオをそこで、はいまあ、渡して、うん、で災害が起きた後、うん、ラジオ局が避難した後、はい、避難した先でもラジオを開局できる、うん、っていうような、まあ、ワークショップを、まあ、3日間かけて一緒に彼らと勉強して考えていったっていうことですね、はいええ、あじゃあもう実際まあ、本当に発災時 の、まあ、の伝達の手段っていうだけではなくてその後の、まあ、コミュニティをね、うん、作っていくためにも、うん、あのその情報を役立ててもらうっていうので一つ の、 このみんなで作るラジオみたいなところがあったんですかね。そうですね、みんなで作るって、その作るところから実はワークショップを行いまして、はいまあ、今あのこちらに、うん、あのバックパックラジオの、はいまあ、送信ユニットトランスビッターっていうんですけども、うんまあ、心臓部ですね、まあ、これは、ねうん、もう本当にあの、ね、あの YouTube 見ていらっしゃる方は本当にあの手のひらサイズで分かっていただけると思うんですけど、あのラジオご覧の方はだいたいこれ縦が15センチぐらいで横が10センチぐらいの、ね、そうですね、で高さが本当に5センチあるかないかぐらいの相当コンパクト、うんはいねまあ、お弁当箱をイメージしていただけると、そうですね、ちょうどお弁当箱ぐらいのサイズですね、うん、でこの重さもね実は結構軽いですよね。これそうですね、はい、年々ペットボトル1本、ペットボトル、うん、ぐらいかな、うん、そうですね、うん、ペットボトル1本分ぐらい、うん、かなり、うん、本当にあのパンパンにご飯が入ってるお弁当箱ぐらいの、ね、中学生の男の子ぐらいのね、で、まあ、これは心臓部なんですけども、はい、他にもあのマイクとかつなげる必要がありますし、アンテナも立てる必要があります、うん、それからあとはまあ電池ですね、うんうん、その時はソーラーバッテリーを用意しまして、はい、であの電気が停電していても放送ができるようにしましたが、はい、そのいろいろなあの付帯設備といいますか、はい、これにつなげるようのつなげ方とかをですね、うん、完全にレクチャーして、それこそヒジャブ、あの、まあ、イスラム教ですから、はい、そのこういう覆いをした女性もラジオスタッフも加わって、うんうん、でハンナゴテとかで一緒にこうソーラーパネルとかくっつけたりとか、そういうなんだろう、バックパックラジオを作るワークショップというのをラジオ局の方20名ぐらいにですね、はい、インドネシアの参加してもらって、もう作るところからですね、はい、本当にやっぱり国際支援で大事なのは、うん、その物を渡して、うんまあ、明日からこれ使えないよよろしくって言っても、うん、なかなかそれがうまくいかないことなんですね。そうですよね、継続してやっぱりね、うん、あの使っていってもらうためにはやっぱりもう一から、ね、できるようになっていただかないとっていうところ、ね、そうですね、やっぱり、まあ、その参加性自主性も必要ですし、うん、あと、はい、壊れた時に自分たちでやっぱ直せるようにした方が、うんうん、ああそうですよね、うんうんうん、毎回日本から、ねはい、呼んでって、それはすごい大変ですから、ええまあ、現地で調達できるものはもう現地でケーブルとかソーラーパネルとか全部で調達してもらって、はい、現地で作るとうんいうことを、はい、このワークショップの中では行いました。 そしてこの、まあ、コミュニティラジオって、まあ、災害時だけではなくて普段にあのどう使うかっていうそういう話も、まあ、されたんですよね。そうですね、まあ、話をしたというか、うんまあ、僕らも最初は、うん、実はその災害のツールは、うん、その災害時だけじゃなくて、うん、普段から使うことが大事なんですよみたいなことを言うつもりでですね、うん、こう満々で壇上に立ったら、はい、もう皆さんも買ってみてから、はい、このラジオ何使おうかって、うん、結婚式の、うん、なんか会場に持ってって中継したら面白いんじゃないか、はい、あいいねとか面白いですねそんなもう会話をですね、もうすごいやっぱり、うんまあ、もう日本以上にそう規制概念、ラジオ局はこういうものだみたいなのが逆にない分、うんね、発想がすごい柔軟で、うんうんまあ、なんかサッなんかその村のサッカー大会、うん、子どもたちの、はい、その場で中継したらいいんじゃないかとか。あでも逆にそうか、その持ち運べるから、はいね、その現地にラジオ局ごと行けるっていう、うんうんうん、ね、
だからこそのこういろんなアイデアですよね。そうなんですよ ね、 その運べる、ま、もちろんあの避難訓練というか、うん、はい、あの例えば県とかと連携して、うんうん、その防災訓練をするときにも使えるっていうあの、ま、真面目な話を、はい、したんですけども、ええ、その運べるというメリットを最大限に生かして使っていこうっていうその議論がすごい活発で、それはすごいなんか、うん、逆に僕らが教わったことでもありますね、はい、うん、まあ、じゃあやっぱり文化の違いっていうところがね、そういうところでもやっぱり感じ取れるんですけれども、うんうんうん、実際の苦労されたこともねあるかと思うんです、ね、どういったことがありました？苦労、そうですね、はい、まあ、ただインドネシアの場合は意外とそこまであんまり苦労の覚えがないんですね、はい、うんうん、というのは実は違う国、はい、インドネシアのお隣に東ティモールという国があるんですけども、はい、その国で、うん、あの僕と仲間たちで、はい、あの別のテーマ、ラジオ防災じゃないテーマで、はい、あの支援活動したことがあるんですね、はい、その時うまくいかなかったんです、うん、でやっぱ文化の違いっていうのは大きくて、うん、いや知ってる人からじゃないと物なんて買うなんてありえないよとか、はい、びっくりするじゃないですか、はい、うん、でもそういうなんかその国ならではの、うん、その習慣とかいろいろあって、うん、で結果的にうまくいかなかったんですね、うん、でやっぱりその現地の文化をよく知っている人たち、うん、で日本の、うん、なんだろうな、交流、日本との付き合いもあって、うんうん、ちゃんとコミュニケーションができる相手、はい、うん、っていうのが見つけるのがすごい大事だなと思って、うんうん、でそこでインドネシアですね、まあ、先ほどもお伝えしましたけども、うん、はい、山の周りですでにラジオ局が頑張って、うん、モニタリングをしてるとか、うん、だからつまり現地ですでに防災頑張ってる人たちがいるわけですよ、うんうんうん、でさらに日本からそのインドネシアに行って現地の支援をしている日本の組織もあったんですね、はいはい、そういうもうすでに関係性ができている上に僕たちがあの飛び込んで、うん、その彼らの活動をより強固にするためにお手伝いをしたと、はい、そういう感覚で。なるほど。じゃあその、まあ、以前に、まあ、ちょっと失敗した経験もあってから、うん、はい、まあ、インドネシアに入ってっていうのもあって、うんうん、いろいろちょっとまあ少し準備もできて、うん、比較的スムーズにはじゃあインドネシアの活動はできたっていうこと。そうですね、反省を生かせたかなと思います、教訓というか、ね、はい、でこのまあインドネシアの活動っていうのは瀬戸さんの著書雑草ラジオ、狭くて自由なメディアで地域を変えるアマチュアたちの物語、ここにね結構あの波乱万丈のドラマチックに、はい、まとめられているということで、あのぜひこの本の、ね、ご紹介もちょっと今していただいてもいいですか。はい、今お話ししたそのあの BHN がバックパックラジオをまあ考案して、はい、それをインドネシアに持って行ってワークショップをする、うん、してまあ現地の人たちに使ってもらいましたっていうエピソードは実は本の後半部分なんですね、はい、で前半はインドネシアでまさにその何もない何も知らないところから、うんうん、あなんかラジオ局っていうのができるらしいぞと、じゃあやってみようっていうコミュニティで立ち上げていくようなその始まりの物語、はい、うん、あるいは日本の阪神大震災が起きた時にその日本でまあ最初の災害ラジオというのをまさに立ち上げた人たちっていうその先駆者のパートから始まるんですね、はい、それもやっぱそういう、まあ、何事もそうですけどそのすでにやられてる活動があって途中から参加 僕らが参加してやったっていうそういう本の作りとなっていますので、はい、よりまあ立体的というか、うん、あなんかいろんな仲間が集まって、うん、結構いろんな大きなことが成し遂げるんだなっていう、うん、はい、そういう冒険感も、はい、あの楽しんでいただけるかなと思っております。はい、ということでぜひ皆さんも手に取って読んでみてくださいね。さあではここで1曲お届けします。瀬戸さんからリクエスト曲お願いしようと思います。それでは曲紹介お願いします。ライムスターで KUFU。
瀬戸さん、この曲を選ばれた理由っていうのは、はい、これ、まあ、曲名 KUFU と言いますけど、はい、これ、あの日本語で工夫のことなんですね。工夫、あ、なるほど、それを、うん、あのローマ字にして、はい、KUFU、はい、かっこよく言ってる、はい、まあ、物事を工夫するの工夫です、うんうんうん、やっぱまあすごい大事だなと思っていて、はい、でまあそんな大企業ですごい大きなプロジェクトをするわけじゃない分、うんうん、余計やっぱ知恵を絞って、うん、頭をひねって、はい、うん、でいろいろ取り組まなきゃいけないと、まあ、バックパックラジオもそういう工夫の積み重ねのもとにできたことだと思うのですが、うん、まあ、それでこれなんかこの曲聴きながらまあ作ってたと。で実はそのインドネシアで初めてバックパックラジオのテストをした時に、うん、まあ、どこまで、ね、あの音が聞こえるかなっていう、うんうん、ラジオの受信機を持って村の、ま、村を駆け回るんですけども、うんうん、この曲を流しながらやったんですよ。ああ、そうなんですね。じゃあその時の活動の思い出もだし、こうこの工夫、うん、KUFU を聞いてこう元気ももらってっていうところですね、はい、ああ、じゃあすごい思い出深い曲ですね意外といい話が、ね、はい、ありますさあ、お届けしたのはライムスターで KUFU でした。さて引き続きフリーライターで BHN テレコム支援協議会の瀬戸義明さんとラジオと防災をテーマにお送りしていきます。先ほど瀬戸さんの著書、雑草ラジオをご紹介いただきました。で本の中では阪神淡路大震災の時に立ち上がったあの多言語のコミュニティラジオについて、これもまあご紹介されているんですよね。はい、まさにその日本のまあ黎明コミュニティラジオの黎明期の、まあ、ラジオ局さんなんですけども、はい、FMYY さんという、こちらがですね、まあ、阪神淡路大震災が起きましたと、はい、でそうした時にその、まあ、神戸には外国人の方が結構住まわれていると、はい、でそういった人たちになかなか情報が届かないと、うんうんうん、例えば罹災証明書とか、ね、はい、僕らもよくわからないじゃないですか、罹災って何ぐらいのところから、ね、うんうんうん、でなかなか日本語もまあ、例えば漢字がなかなか読めないとかいう方に対してどういうふうに情報を伝えていけばいいのかっていうことがやっぱりその支援団体で悩まれていたそうなんですね、はいはい、でそこで、ラジオ局を開局して、うん、彼らの言葉で、はい、まあ、フィリピンだとタガログ語とか、うんうん、まあ、韓国語とかっていうふうにその母国語で情報を伝えるために、はい、まあ、その、コミュニティラジオが非常に活躍したというふうな、お話を聞きまして、で実はですね、はい、さっきそのインドネシア の、うん、その防災を支援している団体があって、うん、そこに僕ら、まあ、乗っかったって言い方あれですけど、はい、協力したんですよと言いましたけども、はい、インドネシアの支援をしていたのがこの FMYY さんだったんですよ。あ、そうなんですね、はい、やっぱりその災害支援と、はい、やっぱその国際関係というのはその海外との人たちの人との関わりというのはすごい重視されていて、そっか、じゃあまあそのね阪神淡路大震災の時のやっぱりフェムワイワイさんのやっぱりコミュニティラジオのスタートっていうところが、はい、まあやっぱり大きな大きな影響をやっぱりね、うん、これまでもね与えているっていうことなんですけれども、まだあれなんですかね、今もラジオ局としてされてるんですかね、放送は。はい、これはまあ、周知の事実というか歴史的事実ですので、実はですね、FMYY さん最初は海賊放送として、はい、まあ、もう災害の混乱期です、ね、もう免許のとか取得とかってやってたら、はい、まあ、半年とか1年出したらかかってしまうわけですね、今放送しなきゃっていうことで、無免許で放送していたんですね、で、まあ、総務省の人たち、まあ、当時総務省じゃないですけども、はい、まあこれは素晴らしい活動だから、特にお咎めとかありませんよと、はい、でまあ、ただ、ね、まあ、後で登録は、申請はしてくださいねっていうことで、で、まあ、その後、正式なラジオ局として放送された後に、今はインターネットを中心にですね、放送局として今も神戸の、まあ、いろんな、まさに多文化ですね、そのいろんな海外のにルーツを持つ方と、当然日本人も住んでますから、はい、そういう人たちの交流の場として、活動ハブ、まあ、まさにコミュニティのハブとして活躍されているのが、はい、FMYY さんですね。あ、じゃあもう今も引き続き、ね、放送も続けて、で現地を、まあ、現地のねいろんな人たちをつなぐ役割を持って、ね、みんなにまだまだ聞いていただいているラジオということなんですよね。はい、
で、現在ですね、この BHN テレコム支援協議会さん、今いろんな自治体で進めているラジオの臨時災害放送局の復旧に、今ね、ご尽力されているということなんですけれども、はい、この臨時災害ラジオっていうのが、どういうものなのか、で実際のところリスナーの皆さんも今ね、話いろいろ聞いててもちょっとピンとこないところもあると思うんです、はい、どういったものなんですかね。そうですね、なんか公共の電波って言い方がありますけども、通常放送するにはやっぱり免許が必要で、取得するにはすごいやっぱ時間がかかると、いろんな手続きがあって、なんかこのFMサルスさんも、その放送したいですって言ってから、そのいろんな書類をこう山ほど書いて、で時間かけて審査して、よし免許っていう流れだったんですけども、災害が起きた時にですね、そんなことやってられないじゃないですか、そうした時にそのすぐに立ち上げられる制度が、この臨時災害放送局というものです。これは青バックで例えば起きた場合、青バックの区から その総務省に電話一本入れたら、ちょっと青バック今大変なことになってるんで、ラジオで情報を伝えたいですということを言ったら、あ、分かりました、じゃあ臨時災害放送局開局してくださいって、それで OK なんですね、はい、へで FM サルスさんがその臨時災害放送局に、なんだろう、クラスチェンジすることも可能で、より出力を上げて、より聞こえやすく放送するってこともできます。そうなんですね。じゃあでもそういったなんかやっぱり臨時災害放送ですよね、臨時災害ラジオとして、ラジオ局どうあればいいかみたいなところ、皆様考えてることもあると思うんですけど、やっぱり一般の人ってその全然ね、知らない世界だからそうです ね今日初めて聞いたとか、確かに確かに、そうですね、すごい多いと思います。だからやっぱりその災害が起きた時には、そのラジオっていうのが便利だなと、いうことはなんとなく、これを聞いている方も見ている方も、気づき始めているところだと思うんですけども、青バックで災害が起きたら、やっぱりそのFMサルスにチャンネルを合わせてどういうことをやってるのか聞いてみるとか、あるいはその例えばFMサルスさんのようなコミュニティラジオがない地域の場合は、新しく開局する時もあるので、そういう時はその周波数いくつだろうということを、キャッチすることも大事だと思います。その周波数っていうのはいくつになるかも、それはもう作った時しか できないんですか。そこ、今徐々に制度を用意して、その事前に周知した方がいいんじゃないかみたいな議論もあるんですけども、今のところはまだ開局しないとわからない。なるほど、開局した時に出てくる、周波数っていうこと、ね、そうですよ。じゃあそろそろちょっと、時間も迫ってまいりました。最後にリスナーの皆さんにメッセージをお願いいたします。はい、ですね、実は僕高校で講演を何度かすることがあるんですけども、今の中学生は技術家庭科の時間で、手回しラジオというものを作るということを聞いております、で、おそらく結構皆さんのご家庭の中にも、その手回しラジオが子どもが作ったものが、あるご家庭も多いんじゃないかと思います、すぐに取り出せる場所に、置いておきましょう。そうすれば災害が起きた時に、その手回しラジオが活躍しますので、以上です、ということで、ラジオは皆さん必ず、手回しラジオを持っておくようにしましょう。先週から2週にわたってご出演いただきました、ゲストはフリーライターで BHN テレコム支援協議会の瀬戸義明さんでした。ありがとうございました。さて、電池の豆知識を紹介します。なるほど電池式のコーナーです。今日は乾電池の交換についての注意点です。乾電池を交換する際は、古いものと新しいものを混ぜないようにして、すべて一緒に交換しましょう。また使用する電池は同じメーカーの同じ製品を使ってください。それぞれの電池の性能が違うと、液漏れや破損の原因となることがあります。なるほど電池式のコーナーでした。さあ、今週のプレゼントです。今週は富士通アルカリ乾電池ロングライフプラス炭酸8個パックを抽選で5名の方にプレゼントします。住所、氏名、電話番号、番組の感想を明記して、こちらまでメールでご応募ください。プレゼント@
ml.fm-sarus.jp です。メールが件名には富士通アルカリ乾電池プレゼント係と記載してください。締め切りは5月26日メール到着分までです。たくさんのご応募お待ちしています。スナイルラジオでは皆様からのメッセージもお待ちしております。メッセージの宛先は msg@fm-sarus.jp です。ということで、このお時間は木村千代子がお相手をいたしました。この番組は富士通電池でおなじみ FDK の提供でお送りしました。